おはよう。おはよう。眠たい。そう。いつもこれ抱っこして寝てるから。ないよ。うん、風邪なんかな、分からん。もう咳したら腰が痛いけん、咳したくないんだけど。なんかね。泣きながら配信した名古屋のホテルの日に、あの後寝落ちしちゃって。それで多分風邪ひいちゃったかも。ちょっとまさか時間通りに来るとは。どうじゃろう、来ると思わんかったでしょう。頑張りました。でもなんか自然に6時半に、多分配信せにゃいけんっていうので、6時半ぐらいに自然に目が覚めた。ね、本当にそれからあと5分あと5分って思ったら、起きたの57分で、おおってなった。流星ハートありがとう。 えらい、見直したぞ、ありがとう。おはよう。 2度寝3度寝4度寝ぐらいした、6時半から。寝よう。まだ寝起き感はある。朝配信どうしようか、できるときは続けたいな。はい、朝配信したら生活リズムも変わってくるかなって思って。でもなんか私夜眠れない人だから、あんまり。昨日も結果2時半とかに寝てるんですよ。でも6時半に目が覚めて結構パッチリしてたから、朝早起きを続ければ夜も自然に寝る時間早くなるかなと思って。おはよう。よくできました、ありがとうございます。 ありがとうございます。よくできました。目開いてるよ。そう。そうだね。ハート、ハートありがとう。流星ペンギン、ありがとう。おはよう、みんな。今日は月曜日ですよ。また長い長い1週間が始まりますね。ヤッピーさん、お誕生日おめでとうございます。おめでとう。ゆらじゅりちゃん。起きてるよ、おはよう。みんなでももう仕事行ってるのかな、会社とか学校とか。もう行ってるかな、7時って。私はいつも学校とかもギリギリに行く派だったから、全然まだお家の時間だったけど。あんちゃんと握手羨ましい。変わって。朝から元気出る？本当？ありがとう。まだね、朝日まだ見てない。なんかちょっと曇ってるな、今日。おはよう。カズリン。タコーン、ありがとう。ジュリちゃんじゃないよ。それは高橋ジュリさんで、あかりちゃんです。あかりちゃん今駅にいるよ。おお、じゃあ今から始まるんですね、一日が。大阪いいな、私も旅行したい。
広島盛り上がってる、まあ、まだ朝ですからね、ドヨンとしてますよ。名古屋からの帰宅途中か、お疲れ様です。昨日のゆらりんの覚悟に感動しました。おありがとうございます。朝だから顔が違うかも。超絶ドスッピン。でも昨日その選抜発表を受けて マネージャーさんとちょっと距離が縮まりました。それが嬉しかった。私なりにいろいろと今の自分の状況を知って上に行けるように頑張ろうと思っていろいろと聞いたんですね、私の今の状況とか。そしたらいろいろとマネージャーさんも本気で考えてくれて、私が本気で思ってることを言ったらこうこうこうしてみたらとか本気で一緒に考えてくれたから、それがすごく嬉しくて。そうね、自分を知ることから始めようと思って。ヒレポンハートありがとう。すごく嬉しかったんですよ。今まで怒られることしかなかったから、あんまり怖くて自分の意見とか言えなかったんだけど、言ったら本当にめっちゃ考えてくれて、私の意見に対しても LINE も長文で送ってくださって、夜中まで付き合ってくださって、すごく嬉しかったです。だからみんな私のことをいっぱい考えてくれてるから、もっと頑張ろうって改めて思いました。ね、ファンのみんなとの距離もめっちゃ縮まった気がする。そう、なんかでもいろいろ考えようと思って、配信のやり方もなんかもうちょっとなんか新しい方もこう見てみたいなって思えるような、私特有のなんか企画とかも考えたいなって思ってて、カラオケ配信はこう定期的に時間がある時にやりたいなって思ってるんだけど、なんか他にも私特有の何かできないかなみたいな思って。福田あかりさんとかさ、あるあるとか大喜利とかよくやってるじゃないですか。ああいうのとかも見て、私はまだ STU に入ってない頃からすごく面白いなと思って見てたんですね、福田あかりさんのショールームとか。私にもああいう何か作った方がいいのかなとか。お目目は腫れてます、もうめちゃくちゃ泣いたので。ここ数日、私の特技は歌とダンスだと思ってたんですけど、なんかそれじゃない何かを見つけたいなと思って、なんかだから本当に私のルーム特有のこの企画とかあったらいいなとか。そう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 、新規の方も面白いなって思って入ってこれるような企画とかを考えようかなと思って。今のファンの皆さんももちろんね。だからそういう企画力とかっていうと、福田あかりさんが本当にすごいなと思って尊敬してて。昨日隣の廉見てたよ。今こんな寝起きで恥ずかしいです。ありがとう。そう、いろいろと何でもやってみるっていう姿勢はいいことだと自分でも思うので。お、ほぼ新規だから、ありがとう。
そう、なんかあかりさん的な何かいいものを見つけられたらいいなと思って、それも考えようって思ったのと、いろいろ昨日はそのマネージャーさんにいっぱい相談できたおかげで、こう具体的な目標が見えてきたというか、何かやみくもに頑張るって言っても時間の無駄だから、もっとなんか自分が頑張らないといけないことをちゃんと見つめ直して、それに向かって頑張った方がいいっていう言葉をいただいたので、とりあえず今私ができる唯一のコミュニケーションツールが、まあ、メールとこのショールームなので、メールを取ってもらうにもこのショールームが始まりだと思うので、やっぱりもうちょっとショールームをいろんな方に見ていただけるようにしたいなと思って。声が特徴的 福中井さんと一緒なんですよ。そうなんですよ、お名前。一人劇場公演、お MC 付き。お、そろそろお仕事頑張ってね。そう、ショールームイベントは終わったんですけど、もう朝からやろうと思って。ケンチさん、ハートありがとう。ねよ。そうなんよね。おはよう。朝配信あんまりめったにやらないんですけど、なんかやっぱできることはやっぱりどんどんやっていかないと、私の努力不足だったなとすごく感じたので、選抜発表で。そう、天気予報もいいね。確かに天気予報を発表するとかで、私的に勝手に私が今日の運勢がいいのは何座、ラッキーアイテムは何たらみたいなのを勝手に考えて、私が適当にそれをメールで送るのとかどうってファンの方が考えてくださっていいなと思って、メールでそれもやろうと思ってるので、天気予報はメール9時ぐらいしか送れないから、それだったら天気予報をこの朝配信で言えば確かに占いだけでいいかも。メールはそうだね、その手があったね。ちょっと iPad でコメント見ますね。腰は今日病院行ってきます、これから。そうですね、 ST は本当にまだできたばっかりだから、ある意味ね、チャンスもある分難しいですよね。あ、天気予報 NG なんだ。カービィでっかいでしょ。私いつもこれ抱っこして寝てるの。かわいいから、大好き。昨日は隣のレーンにいたけど時間足りなくて会いに行けなかった。おお、昨日の天気予報と占いが当たってたか確認する配信。おお、でも私結構夜配信もめっちゃやってるので、どちらかというと。毎朝配信、まあ、できる時はやりたいなと思って、できる時はやろうかなって。個性的なキャラクター
ゆらちゃんってコンタクト違います。私目めちゃくちゃいいので、メガネもコンタクトもしてないです。そう、やれることをね、ちょっと今はどんどんやっていかないと追いつけないから。選抜の人が頑張ってる何倍も何倍も何倍も私は頑張らないとね、ダメだから。しようと、握手会行ってみようかな。おお、もうでもチケットじゃない、券が、あれじゃけん、もし押しましとか当日券で、よ、ぜひよしさん来てください。あかりとの握手は楽しいよ。伊達メガネも持ってないですね。なんかそう、おしゃれでつける人とかいるよね、伊達メガネ。視力めっちゃいいですよ。多分 1.5 とかあるんじゃないですかね、両方。ずっと裸眼で生きてきたので。そう、ファンの方の方が私の客観的な意見とか、48グループのことを知ってるから、そう、いろいろなんかどうやったらいいかなとか、これからもファンの方を頼ってやっていこうってめっちゃ思ってる。おはよう。昨日ゆらちゃんちゃんと見たかったから久々にコンタクトつけた。 ありがとう。ちゃんと見えましたか？ゆらちゃんがただゆらゆらするゆらゆらタイムを作ってみるとか。ゆらやばいね、このタイム。私が眠くなっちゃうわ。あの眼鏡伊達だったんだ。そう、大阪7月に多分あります。やばい、ガラガラ声になってきた。 おはよう。なんか昨日ケータリングでですね、なんか全員に握手会でこれを配ってて、これ見たことありますか皆さん。これボルトチョコレートって言うんですよ。すごくない？めっちゃどんなのか中身気になるんよね。昨日なんか全然食欲なくて食べれなかったんですけど、なんかボルトの形をしたチョコレートらしくって、そう、北九州の。どうなんなんやろ。しかも昨日めっちゃさくらんぼがお皿に山のように積んであってめっちゃ綺麗だったんですよ、さくらんぼが。でもちょっとそれもあんま食べれなかったんだけど、一口も食べれなかったんだけど、ちょっと食べとけばよかったって後悔。ボルトチョコ気になる。おはよう。開封配信。そう、こんな感じで開くんだ。すごーい。世界選抜総選挙会場の最終候補地に残っていた北九州市からのほんの気持ちです。北九州市で皆様をお迎えすることは構いませんでしたが、これからも AKB48 グループの皆様を応援していますっていう北九州の方からのコメント付きですね。めちゃくちゃ優しい。すごーい。 すごーい。見て、こんな感じなの、中。本当にボルトになってる。これを、閉めれるのかな？わー、すごーい。
字になってる。あ、ちゃんと閉めれる。すごい、ちゃんと閉めれるようになってる。一個食べてみよう。うん、うん、いちご味のチョコレート、かわいいね。かわいいし面白いし、パッケージもかわいいから、これはプレゼントとかにおすすめですね。かわいい、おいしい。なんか中身たくさん入ってました。何個入れなんだろう。めっちゃ入ってたよ中身。ちょっと最後まで締めるのより先に食べちゃった。そんなにネジちょうだい、仕事で使うから。一個だけじゃないよ、いっぱい入ってた。うんふん、いちご味。うん、パーフェクト。5個入りですね。かわいい。なんか握手会とか写真会の時は、あの48のスタッフさんとかがいっぱいこういうかわいいケータリングとか美味しいケータリングを用意してくださるから、握手会行くたびにいっぱい食べちゃう。極みだるま100個ありがとう。みちも今それ紹介してる。一緒だ、みんな全員もらえたんですよこれ。美味しかった。なんとか開けた。おはよう、ありがとう。もらったら嬉しい。うん、女の子絶対嬉しいと思うこれ。これ北九州って言ってましたよ。北九州の2015年に明治日本の産業革命遺産として世界遺産に登録された北九州市の官営八幡製鉄所関連施設。そんな北九州を象徴する鉄をイメージしてネジチョコは生まれました。八幡製鉄所ってめっちゃ有名だよね。授業でめっちゃ習った気がする。AKB 全体の方が STU 単体でケータリング豪華なんでしょう。まあそれはどうなんやろ。でも STU も陸上公演の時はその7県の何特産物とかを出してくれるからめっちゃ豪華な時もあるし、お弁当の時もあるし。でもケータリングはこうAKB の握手会の時はバイキング形式とかだから、確かにめっちゃ豪華は豪華ですね。そう、スペースワールドのところ、私スペースワールド結果一度も行ったことなしに終わっちゃったから行きたかったな。そう、北九州市さんからなんか最後の最終工事に残ってた北九州市から皆様のへのほんの気持ちです、お疲れ様でしたっていうメッセージ付きでいただきました。ネジチョコ、そう、なんかあのおにぎりは STU のなんかスタッフさんマネージャーさんとかが多分あのケータリングで残った白ご飯をこうふりかけをつけて毎回愛情込めて握ってくれてるんですよ。めっちゃ可愛いんですよ。それになんかイラストとかも描いてくれて愛を感じますいつも。そう、手作りで握ってくれてる、可
バンにイヤリングってつけたまま仕事来てた。もう仕事場の方に暴れてるのかな。じゃあよ、ありがとうございます。晚上好。我叫有良就好。你是中国人吗？そう、ノリで STU とか文字を書いたりしてくれてめっちゃ可愛いんですよ。女子力高い。ハヤト、誰も100個ありがとう。りょうぴょう、ハート100個ありがとう。イヤリング握っておにぎりならいくらでも買う。そう、なんか私前船配信やった時にりょうぴょう、ペンギンありがとう。ヨシティ、ペンギンありがとう。ブーマさん、タコありがとうございます。キヨニー、だるま100個ありがとう。キョウちゃん、ペンギンありがとう。津田ちゃん、花束ありがとう。前私が船配信をやった時に、船なんか船配信って言っても船から配信したわけじゃなくて、 STU の劇場戦についていろいろ考えようみたいな時に、なんか船上劇場に STU カフェができたらその時のメニューを考えてみようみたいなので考えたやつがあって、瀬戸内の名産をおにぎりの中に入れて、それをメンバーが握ってファンの人にプレゼントするっていうイベントとかあったらいいんじゃないかなみたいなのを言ってたんですよ。私の好きな色は水色です。 STU に入る前からずっと水色が好きだった。でも服は黒と白ばっかりだな。あの荻生田さんの選挙の公約がさ、新潟のお米を使っておにぎりを握って劇場でファンの方に配るっていうのがあっていいなって思った。朝はめちゃくちゃ弱いです、皆さんご存知の通り。ね、夏休みに船上公園行きたいな。まだ具体的な日程とか決まってないんですけど、今年の夏から船上公園も始まるので楽しみです。私もおはよう。あら、さっきさん泣いてるの？泣かないで。昨日マリリンにユラが泣いてること言ってしまった。マリリンって溝淵マリアちゃん？キョウちゃん、花束ありがとう。そう、美月さんも同じチョコレート紹介してたみたい。こう着いた瞬間にスタッフさんにこれどうぞこれどうぞって全員に配ってたから。うん、私も昨日泣きましたね。はい、一昨日も泣きました。はい、ここ2日間で何年分の涙を流したんだろうってくらい泣きました。はい。あー、そうだね、確かにそれも面白いかも。他のドラさんメンバーのとこ行ってコメントしまくる配信とか、なんか確かにこの配信、私は iPad もあるので配信しながらいろんな人の配信で遊びに行くみたいなのも楽しいかもしれないね。おはようございます。悔しくて泣いたの、まあいろいろな思いから泣きました。今日も書いた、ありがとうございます。そう、ファンの方からいっぱいアイデアもらおう。めちゃくちゃ晴れてるよ、泣きすぎて。そうだね、他のドラフト生とのねつながりもね楽しいし。ハヤと私の字が違うよ、ゆらちゃん、推しのゆらが。そう、もう目腫れたけど
朝配信しようと思ってもうパンパンだよ、コンディション最悪だよ、すっぴんだし。おはよらお仕事いってらっしゃい。いやでもこの総選挙中もねめちゃくちゃ泣いたしね。スピーチよりゆらちゃんの配信止める方が楽だ。おお。それは嬉しい限りでございます。そう、メールは確かに今まで過去にないぐらいの長文をね送りました。でもただの闇メールじゃなくって結構前向きなメールにできたけんよかった。具体的な目標も言えたし。もうひらちゃんに会いたい。あがりもめっちゃ楽しかった昨日。朝からゆらの配信とかね珍しいもんね。そうね、前向きなメールにしていく。たまにはねそう落ち込んでくよくよしてるときはくよくようなメールも送っちゃうかもしれない。そうそうですね、いろいろとやれることは試行錯誤してやってみていこうと思ってます。メールの決意はとても良きだと思う。おー、ありがとう。そうだね、いろんな企画とか考えてみようかな。うん、そうだね、うん、アバターのお題を犬とか出してみんなが一斉にそれに着替えるの面白い。え、そんなことできるの？どうやってやるんだろう。みんな犬持ってるのかな。それ今やってみてもいい？アバターのお題、みんな犬持ってますか？このあかりがさ、あかりのアイコンの、あかりのアバターが着てるワンちゃんのやつ、みんなで一斉にお着替えとかしてくれるもんなの？これそうですね、何事も継続は使わないので、私の座右の銘は。麻婆豆腐配信、そうそう、麻婆豆腐配信できる、やろう。やちゃんさん起きれました、起きました。そうね、私を慰めてくれるのもファンの人しかいないからね。そう、これこれこれ、どの犬だ、この犬だ。え、待って、夏郎さんのアバターめっちゃ可愛い、めっちゃ可愛いんだけど、これ STU のやつじゃん、可愛い。よし、タコー、いっぱいありがとう。よし、T さん、ハートありがとう。この犬だよ。ちなみに私のアバターと名前これなんですけど、なんか前までゆらあかりしかやってなかったら、いろんな人のところにコメントしに行ってもなんか偽物偽物ってめっちゃ言われたから、過去 ST48 ドラフト研究生って中に書くようにした。あ、ほんと、あ、かわいい、この犬も、ヨッシーさんの犬、犬だよ。あ、すごーい。あ、犬にしてくれてる。すごー。あーね、そういうこともできたりするんやね。確かにひなぴよさんのルームとか行くと
ナピオさんのルームにいるファンの方のアバターみんなひよこですもんね。ちょっとコメしてみて、なんかねできないんですよこれからは。もうログインしちゃってるから自分の配信にコメントできなくて。犬のアバター作ってあげ、私の可愛くないよ。みんないっぱいアバターとか持ってるよね。私も欲しいな。すごいね、なんかみんなのアバター今見てるけどさ、すごい、なんかヨイさんとかすごいね、アバターこれ。個性的じゃん、みんな。ゆずさんのアバターもすごいわこれ。え、かわいい、みんなの犬のアバターかわいい。安田さんもかわいい、ヨシティさんもめっちゃかわいい。チワワ犬、うん、結構みんな犬になってきた。お揃いじゃん、お揃い。リアルな犬さんじゃ、すごい、うん、そう、ヨイさんのアバターすごいなって思って見てた。それかわいい、すごいワンちゃんだらけになってきた、だんだん壇上が。かわいい、いろんなアバターがあるのね。私もアバター変えたい。どうやったらアバター変えれるのかな。私結構割とさ星投げしてるからさ、なんかアバターのくじ引きの剣とか当たってるんだけどさ、使い方が分かんなくて全然できない。犬、みんな犬になるの続けていこう。ほんと、じゃあ私のルームに来るときみんなワンちゃんになってきてくれたら嬉しい。そう、さっきの STU のアバターあれですよね。そうそう、私それが欲しくってショールームイベント課金しようかと思ったんですよ。課金してまいちゃんたちに投げようかなって思ってたぐらい。え、これ自画像なの、すごい。すごい濃いですね。マイプロフィールで変えれるの、そこからくじ引きが引けるのかな。毎回違う犬になるよ、頑張ろう。おすごい、私毎日配信してるから365個必要だよ。あ、待って、ゴーンさん暗闇の衣装だ、すごっ。リンジンとリンジーとリョウピョンはもう私の中で勝手に私のアバターだと思ってるから、これは。かわいい、なんかワンちゃんがいっぱいいるのめっちゃかわいいんだけど、キュンキュンする、かわいい。みんな私とお揃いや。課金はやるだけに、ありがとう。あ、メンバーに投げてもダメなやつだったんだ、そうなんだ。くじ引きはキャンペーンの下の方にあるよ。いろいろとルールがあるんですね。もうショールーム初心者だから全然わかんなくって、本当に。でもドラフト時代に始めてからもう割と結構な日数が経つのかな。ドラフト時代も含めたらでももう半年くらいはやってるかもしれない、ショールーム。いまだによくわからないけどね。だからまいちゃんとかによく教えてもらったりするけどね、ショールームの話は。あ、ショールームルローニンさん、そう、それめちゃくちゃ欲しくて、私も
超羨ましい。そう、りょうぴょんのやつ、そう、なんか私よくさ、スヌーピーのでっかいさ、やつかぶってさ、赤のハートの人形を持ってさ、あ、クッション持ってさ、配信してるからさ、マジでこれそのまんまなの、私。おはようございます。え、タントンさんの犬のアバターもかわいい。おはよう。プーマさん、お仕事頑張ってね。おはよう。いい朝ですね。そうですね。月曜日の朝ですけど。伝説の謝罪。私が芋天食べながら謝罪したやつですね。あれみんな好きよね。カズリン、おやすみ。ありがとう、朝起きてくれて。おはようございます。じゃあ今日の天気を皆さんに発表しますね。朝配信、そうですね、今まであんまりすることなかったけど、これからできるときはやっていこうかなと。本日の天気を発表します。北海道曇り、青森曇りのち晴れ、秋田曇りのち晴れ、仙台曇り、新潟曇り、長野曇り、宇都宮雨、東京曇りのち雨、金沢曇り、名古屋雨のち曇り、大阪雨のち曇り、高松曇りのち雨、松江曇り、高知曇りのち雨、広島曇り、福岡雨のち曇り、鹿児島曇り。ということで、結構割と今日は曇りとか雨が多いですね。皆さん、もしかしたらの雨に備えて傘を持って出るといいでしょう。お天気お姉さん風に読むのもいいかもね。あ、いいね。それもじゃあ朝配信の恒例にしようかな。眠いになったよ。相当眠いんやね。それ見てからこのアバター変えれない。 これほんまのやつ、ユラの適当なやつじゃないやつ、ガチモンのやつ。梅雨だからね。そうよ。朝配信ね、そう、やれるときはやりたいなって思ってる、今のところ。ハート、ハート500、ありがとう。梅雨始まったね。そう、昨日父の日だったよね。そう、私もでも広島は全然いなかったから、パパにも全然会えてなくって、父の母の日はママにお手紙書いたんですけど、父の日何にしようと思って。なんかプレゼントを買うお金も時間もないけん、本当にパパにも手紙とかしかできんなーって感じなんよね。でもそう、天気悪いね今週。ヨシティさん、だるまありがとう。タコさん、本当ありがとう。料理配信、そう、とりあえずは麻婆豆腐配信するかな。ユマポン、こら、そういうとこだよ、本当に。よし、そろそろ男女呼んで終わろうかな。この後ちゃんと病院行くから、みんな心配しないでね。ちゃんと病院行くね、この後。それじゃあ、いや、じゃあいろいろ心配だけど大丈夫？
大丈夫や、ゆらは元気や、ゆらも大丈夫な、ありがとう。号泣の日になったね、そうだね。いっぱい泣いたよ。電話、そうだね。たまにパパからね、一緒にご飯行かないとか電話かけてくれるんですよ。今日私から電話してみようかな。しっかり見てもらってきます、本当に。ごめんなさい。病院行ってしっかり治してきます。なんかね、骨盤のなんか背中の骨がずれてるみたいで、こう片っぽだけ出っ張ってるみたいで、それを無理して踊ったりずっとしてたから、そこに炎症が起きてるらしくって、それをうまいこと治せればね、なんか治りそうな気がするんだけど、結構時間がかかっちゃうかもしれないから、ゆっくりゆっくりじっくり時間をかけて治していきます。パッパはね、関西弁だよ。大阪の人だからずっと関西弁。急に花束ありがとう。チャンスの順番、次はゆらに来るということで頑張ります。 おいゆら、なんだゆらだよ。おいゆらって言われるとパルトさんとサッキーさんを思い出します。 レッスン上でおいゆら、おいゆらってめっちゃ言ってくるの。ここにはパパおるで、パパ。 立ってるのも座ってるのもなんか正直変わらないんですよね、あんまり。動かなかったら大丈夫だから、歩いたり踊ったりしたら痛いだけで。マッサージされて痛くて何で喜ぶのよ。そう、私痛いの好きだから。 昨日の握手でゆらちゃんお決意が固まったかな。おお、ほんまに嬉しい、嬉しいよ、りょうぴょん。そう、マジで若いのにね。ほんと私おばあちゃんなんですよ。かのんさんに毎日毎日「おばあちゃんぎっくり腰大丈夫？」って 毎日心配してもらってるので。 そう、名古屋ドームでチャンスの順番やっててめっちゃ泣きそうになった。見れてなかったんですけど、パフォーマンスは。こう、私めっちゃチャンスの順番好きなんですよ。まいちゃんも大好きって言ってたんだけど、すごくいい曲ですよね。ど根性。よし、花束ありがとう。じゃあまひなさんと一緒にぜひ押してください。今度まひなさんとお写真撮ってもらうね。 そうだから、もう STA の事務所の方がめっちゃ私のことを介護してくれて、なんか衣装着替える時もズボン脱がせてくれて、靴下履かせてくれてみたいな状態で、介護状態で、本当に頑張ります、ありがとうございます、すいませんって言いながら履かせてもらってた。私は出会いの日別れの日の歌詞を今回の名古屋ドームでやるってなって初めてちゃんと聞いたんですけど、すっごくいい歌詞で、引っ越しましたもすごいいい歌詞だし、やっぱ48グループの曲っていい曲ばっかりですよね、本当にどれも。 そう、おばゆら状態だったから、ちょっとずつマジで直していきます。そうだよ、介護されてるおばあちゃん状態だった。なんかホテルに帰った時に、いつもみんなで夜ご飯をコンビニに買いに行くんですけど、その名古屋の日もホテルにみんなで帰って、みんなでコンビニに行って、みんなで帰るんですね、全体で、マネージャーさんとメンバーが一緒に。でみんなで帰らないといけない時に マリーナさんがコンビニで立ち読みをしてて、それでもすっごく面白くって、でなんかマネージャーさんとかも、なんかみんなで帰らないといけない時に、なんで立ち読みしてるんだって言わずに、
マリーナが立ち読みするとか、よっぽどその本面白いんだろうなみたいな、何立ち読みしてたんだろうみたいな、気になるみたいな、逆に なんかいつも結構早めに買って、早く帰りたいです早く帰りたいですって言ってるらしいんですけど、それを見てマネージャーさんとかが相当気になってたんだろうなみたいな、あんなにいつも早く帰りたいです早く帰りたいですって言ってるのに、そんなマリーナが立ち寄りについてどんな冊子なんやろみたいな感じで言ってて、もう面白すぎて、もう可愛いし面白いし、もう最高かよって思いました。面白いですよね、本当。あのキャラは本当にどこにもいない唯一無二のキャラですかね。本当にすごい。逆に気になるっていうか。よし。それじゃあそろそろ壇上読みたいと思います。第13位、つくしアット犬さん アバター犬にしてくれてありがとう、いつもありがとう、つくしさんありがとうございます そして第12位はテト、あとユララのスプラさん、ありがとうございます。第11位はキヨニ、キヨニいつもありありがとう。第10位はりょうぴょんあとゆらゆら、昨日はやっと会えて嬉しかったよ、ありがとう。第9位はよしてぃさん、ありがとうございます、ありがとうよしてぃさん。第8位はチップ&デールのはやたあとゆらちゃん、推しは変わりません、ありがとうございます、ありがとう、はやといつも。ありがとう。7位は、つだっちゃん。つだちゃん。おはよう。おつかなんです、本日も。ピタゴラスイッチ見てました。ありがとう、つだちゃん。おはよう。昨日も楽しすぎた、ありがとう。第6位は、よし、あと、ゆらゆら、ゆらに好きな層、よっしー、いつもありがとう、アバターもワンちゃんにしてくれてありがとう。で、第5位は、しょうや、あと、もうゆらる日、自信を持って、あかりオタク貫きます。オタク人生貫いてください。ナナさんがそう言ってくださった。ぜひぜひぜひ、これからも、あかりだけでおってね、ありがとう。第4位、ヒョウアットメリーポピンズ全夜さん、ヒョウさん、アバターワンちゃんにしてくれてありがとう。ありがとう、ヒョウさん、いつもありがとうございます。第3位、ユマポン、あと、ユナーナー。ユマポン。ポンポンポン、ありがとう。ありがとうございます。第2位は、リンジン、あと、ユラキャン、リンジー、いつもありがとう。そして第1位は、デレレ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 レ
皆さん、今日も朝配信来てくれてありがとう。また夜、今日はレッスンが確か9時まであるので、この後から遅めにはなっちゃうと思うけど、夜も配信しますので、また遊びに来てね。バイバーイ。みんなも朝からありがとう。学校にお仕事に一緒に頑張ろうね。バイバーイ。せーの、ブチン。